どうも皆さん、The Days of Jazz and Wine。 今日は、またまた近所のイオンリカーショップで、1300円ほどで購入した、まあ、なんか、安馬スペインワインということで、紹介されてた、ワインなんですけども、ライサというメーカーで、その中でもですね、まあ、スペインのワインというのはその樽の熟成期間によっていろんなランク付けがあるんですけども、これはクリアンサーという一番、まあ、熟成の期間が短い、ランクの赤ワイン、テンプラニーリョという、ブドウの種類で作った赤ワインですね。クリアンサーというのは、ちなみに24ヶ月熟成しています。クリアンサー、レゼルバ、グランレゼルバとあって、それぞれどんどん長くなっていくんですね。レゼルバが36ヶ月、そしてグランレゼルバが60ヶ月。白ワインは若干短いんですけども、これは24ヶ月ということなんですけども、まあ、36ヶ月とか60ヶ月とかになっちゃうと、今度はまたそれはそれでね、色が熟成によってこう、意外に薄くなっちゃったりもするんですよね。これは、まあ、24ヶ月ということで、色は、カラーは非常に、濃いめの、濃いめの、まあ、ダークチェリーという感じですかね。ダークチェリーの色合いですね。香りも、もうとてもクリーミーな香り、まあ、ジャム、煮詰めたジャムとか、ダークチョコですね、チョコレートの香りがすごくしますね。まあ、その樽がやっぱり効いてますので、スペインのワインの特徴はやっぱりフレンチオークっていう樽よりもアメリカンオーク、アメリカのオーク樽を使っていることが多くて、やっぱり香りがですね、非常に樽の香りがするんですね。そのことが、なんていうかコーヒーのような香りとか、先ほども申し上げたチョコレートのような香りとか、そういうものを、もたらしてくれますね。味わいも、まさに、その香りと見た目通りですね。甘さもあります。ボディも、しっかりしてますね。苦味、いわゆるタンニンですね。タンニンも、程よくありまして、まあ、これが1300円だとするととってもお値打ちな気がしますね。またそのリカショップ、この間もね、この間ワイン、ローヌのワインで、ちょっとね、品種が違う品種が店頭に表示されてたのを、まあ鬼の首取ったかのようにこう指摘 してしまっちゃったんですけども、またその同じリカショップで今度、チーズが売ってて、チーズがですね、シャウルスっていうチーズなんですけども、シャウルスっていうのはシャンパーニュ地方のチーズなんですね。これは本当によく試験に出るんです。よく出るんです。だから僕も覚えてたんですけども、そのシャウルスっていうのはシャンパーニュとの相性が非常にいいチーズである、だからシャンパーニュ地方のチーズなんですけども、売り場にですね、ブルゴーニュ地方の AOC って書いてあって、また指摘するのもなんかうるさい、口うるさい客だなと思われるのも嫌だなとは思ったんですが、あえて、まあ、お店の人にこれ違うんじゃないですかって言ったら、まあ、その方は、ソムリエバッジをつけてる方だったので、あ、これは失礼しましたという形でね、すぐ、これシャンパーニュとの相性のいいチーズですからね、これすいませんねという形で、すぐ、訂正してくれたんですけども、まあ、世の中間違いが多い、間違えるときは間違えてしょうがないと思います。で、まあ、僕なんかね、この間本当、テレビを見てたときに、林先生って言うじゃないですか、東大出た、彼がですね、まあ、その自分が自分は何になりたかったか、本当は投資をやって、で、あるいは本を書いたりする、そういうふうな、人になりたかったみたいなことを言ってて、
で自分はその家庭教師とかああいうあの塾の講師とかそういうの別にやりたかったわけじゃなかったと。で今でもそうなんですかっていう質問で、もう今でも全然その教える気はない、教えたくてやってるわけではないというふうにおっしゃっててですね。でただ自分はそのおそらく教えることが得意なんだと、そのやりたいっていうこととその得意なことっていうのが違うから得意なんだと、だから本当はその投資で失敗したこと、投資で失敗したらしいんですけども、投資で失敗した時にできた借金を返すためになんか塾で先生を始めたらしいんですが、そしたらもうあちこちの塾で教えてくれと言われるようになって、まあそのあのように、塾の先生になって、まあ果ては今はタレントのようになってるわけですけども、なので、まあ、自分はできるからその家庭教師をやってた、家庭教師じゃないか、自分はできるからその塾の講師をやってたんだというふうにおっしゃってましたね。で僕もね、自分でまあ自分で言うのもなんですけど、すごくこのジャズの業界にたくさん、僕の教えた生徒が、活躍しているんですけども、まあ、別にそれ自慢したいわけじゃなくてですね、多分ね、僕もね大して教えるのが好きなんではないんですよね。僕はおそらくさっきの話に戻りますけど、間違いを探すのが得意なんですね。欠点を見つけるのが多分得意なんですよ。だから生徒の演奏を見てて、お前そこもこうした方がいい、こうした方がいい、ここが欠点であると。だからあんまり褒めて伸ばすタイプではないかな。どっちかというと、欠点を指摘してそこをこうした方がいい、ああした方がいいと、そういうふうに、伝えることで、生徒を指導するタイプで、まあまあ、今回のその、この間の、ロームのワインといい、今日の、シャンパーニュのチーズといい、パッと間違いを見つけては指摘してしまうという指摘癖がある、いいのか悪いのかちょっと分かりませんけど、まあ、多分人間としてはあんまり良くないのかもってなところで、今日は、これで。でもこのイオンのライザー美味しいですね。1300円お買い得価格。